倒れたら終わりやで、ほんま。鎌田さん終わるんで。あ、倒れた。倒れた。倒れた。うわー、まだ飛んでる。やばいやばい。うわー、浮いてる？浮いた？じゃあ、レモンちゃん、あれほらほらほら。あ、落ちた。被害に遭うんじゃん、あの裏の家。やばい。あ、落ちた。あ、いや、落ちた。やっば。待った、ほら。あれ何？家潰れた。やばい。えぐい。あ、やばい。火事なる。どこの家？